平成3年大学3年生だった時、街でちょい年下かなくらいの女性に声をかけられた。彼女が言うには、自分と夢で何度も会っているらしい。しょっちゅう出てきて、夢の中ではかなり親密な関係になっているような口ぶりだった。夢に出てくる人が現実に存在していたことに彼女はひどく驚いていて、同時に喜んでもいた。自分はといえば、ものすごい変化球で攻めてきた逆なんか、その頃流行っていた様々な新興宗教の勧誘か何かかと思っていた。当時自分はバンドをやっていて、その時もリハが終わって出番待ちしているところだった。彼女はそのまま自分にくっついていて、ライブも見てくれた。その後ライブにはよく来てくれて、終わった後に声をかけられ、そのうち打ち上げにも参加するようになった。そこら辺から彼女が増長しだし、番号を教えてもいないのにうちに電話をかけてくるようになり、大学のサークル室にまで押しかけるようになった。あまりにキモいので、関わってくれるなと言ってからはそういう行動はなくなった。そんな彼女を思い出したのは先日の日曜日のこと。妻が学生時代の自分のアルバムを引っ張り出してきて、これは誰だとか、ここはどこだとか二人で話していた。みんなで遊んでいる写真の中に、栃木県にある那須ハイランドパークで撮った写真が何枚かあった。大学1年の秋にサークルの何人かでツーリングがてらに行った時の写真だ。自分と当時付き合っていた女性がツーショットで写っている右後ろに、通行人っていうか他のお客さんがちょうど振り返って一緒に写ってた。彼女だった。元カノをすごい形相で睨んでた。妻がなんかこの人怖いよねというので初めて気づいた。